まさかあれが原因？知られざる飛行機事故の理由？飛行機って一番安全な乗り物って言われてますよね。でも実は過去には信じられないような意外な原因で事故が起きているんです。例えば小さな部品の見落としやたった1羽の鳥が原因で大惨事につながったことも。あなたが知ってる事故の裏側には驚きの真実が隠されているかも。知らなかったって人はぜひいいねとコメントで教えてね。他にも驚きの話たくさんあるからチャンネル登録もよろしくね。